芸能人夫婦って実は姉さん女房が多いって知ってますか？男性側が年上で女性が年下の念の差結婚をしているカップルはよく聞きますよね、複数派と。でも最近は女性が情のパターンも増えてきているみたいです。そこで年上奥さんを持つ芸能人夫婦を8組調べてみました。1. 松山健一37歳×小雪45歳。俳優としてドラマや映画で大活躍の松山健一さん、2011年に女優の小雪さんと結婚されているのですね。二人の結婚のきっかけは2009年の映画カムイ外伝での共演だったとされています。交際開始時期は2009年の4月頃、2年間の交際期間を経て結婚されたようです。何でも松山さんの方が小雪さんにアプローチしたそうですよ。お二人の間には8つの年齢差があり、松山さん的には年齢は関係なかったものの、年齢差が二人の関係に現れていると感じることはあったようです。交際を申し込んだ際には痛烈なカウンターをもらうこともあったのだとか。それでも松山さんは小雪さんとの恋を自分にとって大事なことだと捉え、がむしゃらに押して実らせたそうです。交際以降も松山さんは小雪さんの尻に敷かれているのだとか。それでも、まっすぐで裏表がない小雪さんのことを、かっこいい、と語っていましたよ。入籍日は2011年4月1日、ただ二人の結婚が明らかになったのは、入籍日から2から3週間経ってからだったようですね。松山健一さんと小雪さんの間にはお子さんが3人いらっしゃいます。2. 菊池凛子、41歳、×染谷翔太、29歳。国際演技派女優の菊池凛子さんの旦那様は、日本では言わずとも知れた演技派俳優の染谷翔太さんです。調べてみたところ、交際に発展したのは共通のお友達から、知り合いになったことがきっかけでした。それまで共演歴もありませんでした。染谷さんは菊池凛子さんに対して、すぐに家族になれると、感じたと話されていました。とにかくお二人は11歳の年の差も関係なく、出会ってすぐ交際に発展し、周りがびっくりするほどの熱烈カップルでした。お二人のデート現場が週刊誌にキャッチされていましたが、本当に熱々で、人目をはばかることなく抱きついたりキスしたりしている姿が、撮られていました。交際の仕方も海外的でオープンにされていて、お互いに刺激をもらえる良い相性なのでしょうね。交際1年で結婚に至り、現在はお子様が2人いらっしゃいます。お子様に関することは、ほとんど公開しておらず、お二人で温かく子供の成長を見守っているのでしょう。有名私立幼稚園である成城幼稚園で染谷夫妻の姿を見た人がいたことが、わかりましたが、公表していないので定かではありません。しかし、芸能人の子供が数多く通っていることも踏まえると、染谷夫妻のお子様も通っているかもしれませんね。3. 水川あさみ、39歳×久保田正孝、34歳。女優としてもバラエティでも常に大活躍の水川あさみさんですが、旦那さんは同業で俳優の久保田正孝さんです。二人が結婚を発表した時は、世間は驚きとともに、祝福ムードでいっぱいになりましたね。水川あさみさんと久保田正孝さんの出会いは、2017年の僕たちがやりましたというドラマでの共演です。久保田正孝さんが主役の生徒役で、水川あさみさんは、そのクラスの教師を演じています。当初は、ドラマの仲間、仕事仲間感が強く、久保田正孝さんは、水川あさみさんのことを、おばさん、とからかっていたようです。それについて、水川あさみさんも、久保田正孝さんのことを、可愛い弟みたいに感じていたようです。二人に歳の差は5歳なので、最初は恋愛対象として、目に映っていなかったのかもしれませんね。そして、このドラマメンバーは、他の共演者とも意気投合をし、グループで食事会をよくしていたそうです。最初は、グループでワイワイしていたところから、徐々に二人の仲が深まり、交際に発展したということです。実際に付き合い始めたのは、ドラマが終了した頃で、2017年10月と言われています。決定的となったのは、週刊誌に写真を撮られたことです。2017年12月に、オープンカーでのドライブデートを、しっかり撮られています。この時は、交際期間まだ2ヶ月ほどでしたが、すでに同棲をしていたようです。水川あさみさんは2019年9月22日に、久保田正孝さんと結婚しました。4図、木村拓哉、49歳×工藤静香、52歳。工藤静香さんと木村拓哉さんは熱愛が発覚した1999年12月から、1年後の2000年12月5日にゴールインしました。
超スピード婚だったのかなと思っていましたが、意外とじっくり愛を育んでいたんですね。工藤静香さんと木村拓哉さんの年齢差は2歳。木村さんと工藤さんの慣れ始めは、どうやらサーフィンが関係しているとのこと。キムタクは坂井紀子さんの簡単な高層雄一さんとサーフィン仲間で、工藤さん自身もサーフィン好き&坂井紀子さんと仲が良かったため、ちょうど海へ行った時に木村さんの姿がありであったんだとか、共通の趣味があることからすぐに意気投合し交際していたかと思いきや、意外にも二人の距離が縮まるまでには、かなり時間がかかったと言われています。二人はサーフィンで出会う1年前、あの伝説のバラエティ番組スマスマの歌のコーナーにて、一度共演を果たしています。実はキムタクは若い頃から工藤さんの大ファン。そして工藤さん自身もおにゃんし時代からジャニーズキラーと呼ばれているくらい様々なジャニーズのタレントさんたちと噂になっていたんです。おそらくこの時に木村さんが工藤さんの連絡先を聞いたのではないかとのこと。ジャニーズ事務所側もスマスマで二人が共演した際、急接近していることに気がついたためフライデー対策を兼ねて、この放送以降は共演 NG になったと言われています。5. 宮沢りえ、49歳×森田剛、43歳。宮沢りえさんは元旦な中津博之さんと離婚後、2018年3月16日に元 V6 の森田剛さんと結婚。お二人は2016年8月に舞台、ビニールの城で、共演したことがきっかけで出会います。宮沢りえは、森田剛との交際当初元旦なとの間に誕生した娘の気持ちを、優先し、結婚に対して戸惑いがあったそうです。しかし、森田剛が一生懸命娘に積極的にコミュニケーションを取ることで、娘も森田剛に懐いていきました。剛くんと呼ぶほど親しくなったお二人ですが、宮沢りえはやはり娘の年齢を考慮して再婚は躊躇していたようです。そんなある日、娘が森田剛のことをパパと呼んだそう。この娘の一言がきっかけで結婚に至ったのだと言います。六頭向井治、40歳×国中涼子、43歳。向井治さんは3歳年上の女優、国中涼子さんと、2013年12月28日に婚姻届を提出したことを、それぞれの所属事務所を通じて発表されています。向井治さんと嫁の国中涼子さんの二人の出会いは、2012年1月から3月まで放送されていたフジテレビ系ドラマ、ハングリーでの共演でした。交際が発覚したのは、同年2012年12月に女性セブンが報じています。デートの日は2012年10月中旬。二人は湘南七里ヶ浜の一軒家レストランで食事をした後、横浜のイケアでシーツやベッドカバーを購入していたところを報じられています。熱愛報道が出た後、国中涼子さんに連絡を取ったかについて、連絡したかな、と、やや歯切れが悪かったことがなおさら怪しかったです。7. 山崎育三郎、36歳×安倍夏美、41歳。2015年12月に安倍夏美さんと結婚した山崎育三郎さん。二人は2011年7月に舞台、嵐が丘で夫婦役として、共演したことをきっかけに交際をスタートさせたといいます。約4年の交際を経て結婚した二人は、所属事務所を通じて、ファックスで結婚を発表しました。安倍夏美さんは、2016年7月に所属事務所を通じて、山崎育三郎さんと連名のファックスで、第一子となる長男を出産したことを発表しました。さらに、2018年10月には、第二子となる次男を出産したことを報告。山崎育三郎さんと安倍夏美さんの子供たちが、これからどのように成長していくのかが楽しみですね。8、林遣都、31、年×大島優子、33歳。2021年7月29日、林遣都さんと元 AKB48 の大島優子さんが、結婚することを発表し話題となりました。林遣都さんと大島優子さんは、2012年公開の映画、闇金牛島くんで共演しています。その時から友人として仲良くしていたそうですが、交際には発展しませんでした。二人とも芸歴が長いので、役者としても話があったようです。その後、2019年の朝ドラ、スカーレットで再共演し、交際を開始させました。大島優子さんは AKB48 卒業後もコンスタントにドラマに出演しており、林遣都さんも、おっさんずラブ、など、人気作品にたくさん出演しています。交際は、スカーレットの撮影を終えた夏頃からで、
およそ1年の交際を経てゴールインとなりました。二人の結婚発表に多くの祝福の声が寄せられました。林遣都さんは2021年に大島と結婚。今年1月には第一子誕生が公式サイトにて報告されている。いかがだったでしょうか。今回は、姉さん女房である芸能人夫婦についてご紹介しました。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。